今ね4月2日ぐらいになってますよ、はい、あ今4月2日ぐらいなるほど。私はちょっとここで気づいたことがあるんですけど、うん、何でしょう、あのかなやんは名前表示名これで大丈夫ですか。大丈夫です。なぜなら、はい、レコーディングしたやつは名前残らないから。あそっかそっか、そうでした。最初に聞いた5分前に聞いたやつを今改めて蒸し返してます。いやいや何言ってんですか、もう1日経ちましたから。24時間経った。あもう経ちました。チャラですね。チャラですね。今4月2日なんで4月2日なんで、なるほど、すごいなんかタイムリープですね、うん、昨日のあれなんてだって4月1日の放送だったから、はい、エイプリルフールじゃないですか。いやもう定かじゃないですよね、定かじゃないもはや流れたかどうか。しかも我々も顔出してないからいないかもしれないないかもしれないね。違う人がいるかもしれない。なんか僕ゼロの関連とか言ったけど全然違うかもしれない。違うかもしれない。本当に自慢とかないかもしれない。ないかもしれない。なんか適当に見つけたなんかツイッターなんか勝手にそうかもしれない。だから犯罪集団だった。おどろおどろしい感じです今4月2日なんですけども、はい、あのね今日の話題は何かというと、はい、時事ネタを。おお。あの3月いろいろあったじゃないですか。いろいろありましたね。あのまずはね同性婚の話ですね、はいはい、いつだったっけ3月の17日かな、確かそれぐらいかな。札幌博平日ですよね。平日ね。札幌だっけ函館だったかな。札幌だと思ってました。あ札幌だ。じゃあ同性婚訴訟の裁判が地方裁判がありまして、うん、史上初ですよね日本では。そうですね。ね、なんか嬉しいよりもびっくりしちゃって、ああそうそう。分かる分かる。あそうなのみたいな感じ。そうなの、なんか感情がついてこなかった。うん、いや私なんかそういうのは基本的に全部ダメなんだと思ってて。あ同じくですね。なんかどっちだっけ14条と24条6条なんか同性両性の、はいはい、あのなんちゃらかんちゃらでっていうのがあるから、はい、なんか憲法を変えない限り無理だみたいな話になるのかと思ってたんだけど、憲法がおかしいってなりましたね。ねえ、いやなんかだから勝つとは思ってなかったんで、うん、本当びっくり。なんかパフォーマンスにしかなんないんじゃないかみたいな懸念というか、ね、そういうふうに思ってたんですが、なんか、うん、あの今年ってほらあのオリンピックがあったじゃないですか。はい。あった。過去形にしてしまった。いやなんか本当に開催されるのかなと思ってちょっとなんか本当一応聖火リレー始まった。え本当にやるんだしあねえ先週かな、先週ぐらいになんか聖火リレー始まったらしくって、でもなんか何かもう聖火ランナー自体とかされてたし、ひょっとしたらなんか聖火ランナー自体もやんないのかななんて思ってたんだけど、走りましたね。走りましたな福島から。でもそのオリンピック憲章の中に性的マイノリティ含む人権の平等みたいなところが書かれているので、うん、そこに向かってもうオリンピックが決まった時からいろんな団体さんがこうわーって頑張ってたと思うんですよね、うん、で去年はねコロナでオリンピックが延期になったんで、うん、あれはなんかどういう感じだったんだろう。オリンピックが延期にならなかったら裁判の結果って変わってたのかな。どうなんだろう。ねえ全然。いや